皆さんこんにちは、ボンドチャンネル土井パフォーマンスです。今回はマンソリーフライングスパ、通称フルマンフラスパの続きをお伝えします。あれから数日しか経ってないんですけど、もう早速作業が始まってこんな感じになってます。ちょっと順番に見ていきたいと思います。基本的にフロントバンパーに関してはアドオンのパーツなんでまだ触ってないみたいです。で、まあ、グリルはちょっと今準備中なんでちょっと見てみたいと思います。ですごく恥ずかしいことを言っていいですか。あのボンネットのこのボンマスしまわれることを今日知りました。こういう風になってるんですね。もしかしてこれロールスと一緒で盗難防止でこういじくるとしまう機能もついてるのかな。どうなんでしょう。はい。そしてサイドなんかはもう丸々交換になるんで、まあ、純正を取り外して、まあ、準備している状態みたいです。でちょっと話を聞いたらこのサイドスカートを外すのがめちゃめちゃ大変ということです。まあ、詳しいちょっと作業内容はお伝えできないんですけど死ぬほど大変っていう、それがわずか数日で外されてます。そしてミラーカバーも結局右ハンドル左ハンドルの問題もあったんですけども、今回用意してもらったのが右ハンドルということでバッチリ取り外されてございます。何もしないでここだけ取れるのかと思ったらガラスもしっかり外してからこう外して一応動かすようにガラスを戻してあるそうです。こんな風になってるんですね。でリアバンパーも今回全部取り外してます。まあ、リアバンパーは下側交換なんですけど一応上と下でくっつけてから、まあ、バンパー車に装着されるんで、まあ、バンパー丸ごと取り外してます。でマフラー交換もする予定なんですけど今回は一応まだ触ってない状態です。まあ、こんな感じでこんな風になってるんですね。そしてもうボンネットだったりサイドスカートが、下処理第一段階が終わって向こうにあるんでちょっと見てみたいと思います。で一応これがサイドスカートですね。一回車にくっつけてフィッティング確認してから一回サフェーサーを塗ってある状態みたいです。でこのダクトのところここをカーボンわずかに残すんで、まあ、サフェーサーを一回剥がして、まあ、カーボンの地を出している状態みたいです。で、まあ、全体的にちょっとフィッティングがいまいちというかあのボンドボディ的には納得できるコンディションじゃなかったということなんで、まあ、全体的な微調整もなんとびっくりしてあるみたいです。こっちがボンネットですね。一応最終的に塗り分けに関してはここのダクトのこの内側の部分だけ残してあとはボディ同色で全部塗っちゃうそうです。まあ、塗っちゃうって言ってもちょっとミュールザンヌじゃないや、フライングスパーちょっと肌が特殊なんで、まあ、塗るのはかなり大変みたいです。で前回一番鬼門だったここエンブレムが装着できるように一段へこんだ部分ですね、ここは同じエポキシ系の樹脂で埋めて真っ平らにしました。でこれ埋めるのも全然違う素材で埋めちゃうと結局膨張した時にこう比率が違って、まあ、いわゆるパテ目みたいにこう割れてきちゃうんで、まあ、できるだけ同じ素材を使って、まあ、そういう跡がなるべく出ないように埋めてあるそうです。であともう一つグラデーションに関して前回ちょっと難しいですっていう話をしたんですけど、やっぱりこの明暗ちょっと暗いところと明るいところが白と黒だとありすぎるんで、まあ、白黒でグラデーションにするとこういう風になっちゃうってことですね。ちょっと境が分かりやすくなりすぎちゃってこう綺麗にグラデーションできない、なんで今回は一応完全に塗り分けて、はい、でこの白いのはちなみにこうパテで最終的に平らにしてる状態です。でこれから多分塗ってクリア研いで塗ってクリアの繰り返しになると思います。であとは一応リアバンパーなんかの加工も今進んでるみたいなんでちょっと見てみたいと思います。はい。そしてこれがグリルの枠ですね。まあ、全部ボディ同色に塗っちゃうんで分かんないんですけど、当然これも全部ドライカーボン製で、こういうこう枠みたいな大きいパーツもドライカーボンで基本的に歪まないんでいけちゃうみたいです。そしてこっちがリア板の下の部分ですね。マフラーの出口なんかが変わるんでここの下が丸々交換なのと、あとここにダクトが、で今回このダクトをちょっとここの塗り分けはまだ効いてないんであれなんですけど、多分これも内側だけ残すんじゃないかなと、このフィンと、はい、なんでここはちょっと今触らずで、サフェザー塗ってちょっと下処理としてるみたいです。であとここのフィッティングがいまいちだったんでここを作り直したそうです。ちょっと微妙に寸足らず、多分言われないと分かんないレベルだと思うんですけど、一応ここを作って成形してるみたいです。なんでこの辺のフィッティングも完璧になってますんで、完成したらなんでですか完璧ですよね、はい、大丈夫です、はい、そしてリア板ちょっと見てみましょう。はい。でこれが外したリアバンパーですね。ちょっとこの
ちょうどこの部分を交換になるみたいです。でここがマフラーのちょっと出口がちょっと太鼓と出口の関係で、太鼓ないんか、あ太鼓あるか、太鼓と出口の関係で当たっちゃうんで、まあ、純正バンパーこの見えなくなる部分を削って、あとはここの部分ですねがフィンになってこう入ってくんで、中にあったこのパーツを切っちゃってる状態みたいです。で全部塗り終わったら合体して車に取り付けるっていう作業になります。で今ちょうどフラスパの朝食がまさに今始まったということで、はい、ちょっと高橋さんに始まったと思ったらもう終わりますけど本当ですか。今回ちょっと、はい、あの東京店のあいつが、はい、結構いろいろ細かい指示があったんで、司令塔がいる、司令塔が、はいはい、ちょっと高橋さんの仕事多めなんですけど、はい、ちょっと塗った感じはどんな感じですか。まあそうそう、これテストピースをこちらが配合で、はい、ちょっと何パターンか配合、まあ、かなり白い、赤白いんですけど、え赤が入ってるんですかこれ。赤はいや、まあそんなに入ってないです、まあ、少々、はい、こっちが結構青白いというか、そうですね。でこっちがちょっとクリーム色っぽい感じで、クリーム色っぽい、はい、ちょっとなかなか映像だと難しいんですけど、はい、ちょっとテストピースを使って、まあ、グレーシアホワイトって色なんですけど、はい、まあそんなに赤くないんですよね。はい、まあ、黄色いちょっと黄色い感じで、えベントレーの専用色なんですかそれ。そうです、ベンテーガーとか使われてます、はい、で結構塗るのはむず、かし、まあ、かしくない、まあそうですね、まあ、前回のこのビアンコイタリアに比べると、あに比べるとそんなに難易度が高い色ではない、まあはいはい、ただ結構肌が特殊じゃないですか。あそうですね、それはもういつもよりもう研ぎまくってバリッと仕上げて、同じ肌にして、はいはい、仕上げてくれるそうです、はいはい。ちょっと今映像で伝わるかどうかわかんないですけど、こっちがカンニングしたやつですか。配合通り、メーカーの配合通り、メーカーの配合通りの白みたいです。ちょっと青白い方ですねさっきので、こっちが高橋さんが朝食した方、そうです、高橋愛で合わせた方、高橋愛一番間違いないやつ、はい、合わせたらなんと確かにメーカーの指定通りの配合だとだいぶ白いですね。これちょっとどこまで伝わるかわかんないですけど、もうこっちあからさまに置いてるのが分かっちゃうぐらい青白い、こっちだいぶ合ってますね。これでも爪が甘い、爪がもうちょいです、もう一息、すげえっすね。こっち見た方がよく分かる、あこっちの方が日陰、わっわっわっ全然違うっすよ、だいぶ白い、こっちの方が合ってるっすね。でまだ詰めていくんですよね。そうっすね、はい。全体的に白ってどうなんですか、割と塗りやすい。いやいや塗りづらいですよ、やっぱりこう膜厚つくんで、はい、まあ、乾かし、パネルごとに塗ったりすると違いってやっぱり出てきやすいですか。その上、そうですね、その塗り方、ウェット加減で多少は変わります。いやそんなちょっと塗装の朝食の凄さを今同じ会社なのに身をもって体感しました、はい。Thank you.